低ランクはカリカリして説教してくる人が多い。まあそこで自分のミスを、まず負けた時に自分のミスとか反省せずに、なんか多分他人に当たったりするからランクが上がんないのかもしれない。わからない。まあ俺もあんまり反省できてない方だけど、まあ本当に意識高い人は多分動画とかいろんなとこでアンテナ張っていろんな知識つけてイモータルとか上がってくんだろうけど、俺あんまり知識ないから。なんか FPS において上達しない、一番上達しないのって反省しないことだからね。俺もよくありがちなんだけど、なんか今の頭当たんなかったわーで終わらしちゃうのも良くないだよな、よく言っちゃうんだけど、本当にそこの打ち合った場面は良かったのかとか、打ち合った立ち位置、相手の位置と自分の位置は本当に自分は有利だったのかとか、タイミングとかスキルはちゃんと使えてたのかとか、そもそも勝負いかないでセーブでもよかったんじゃないかとか、まあ、てかスキルがある以上エイムだけじゃないからな。オーバーウォッチもそうだけど、このゲームも割とまあエイムが占めてるとこもあるかもしんないけど、スキルがある以上エイムだけじゃないからさ、マジで。だってフェニックスのフラッシュとかさ、そういうのあるじゃん。ウルトもあるさ、全然エイムだけじゃないよな。あと俺がまずできてないのがね、相手のウルト状況を見るっていうやつね。なんかこのゲームであまりウルト状況はあんま見てないわ、相手の。フラッシュバッチリ決まっても勝てない。あ、そこはもうエイム練習しよう。じゃあもうボット打ちしよう。てかボット打ちよりも俺あれすげえ練習になったなと思うのがスパイクラッシュ。これいいよ。なんか5ラウンドくらいで終わるし、ボット打ちするくらいだったら絶対こっちやった方がいいと思うわ、正直。武器選べないからやだ。なんでだよ。でもヘッド当たるんだったら何でもええやんけ、武器別に。でもさ、エコラウンド結構ショーティーとバッキー上手い人やっぱ覆すからな。やっぱショットガンの練習もした方がいいよマジで。壁ガン待ちでショーティーとか割と一人持ってけるしな、普通にフラッシュとか来ない限りは。あとジェット上手い人マジでショーティーで持ってっかんね、突っ込んでってスモークの中とかでって思う。割と俺さっきのヘブンだったっけ、ヘイブンのあのランプの中のショーティーとか大好きなんだよな。俺割とあそこのセーブ率マジ高いと思うんだけど、なぜかあそこのランプの中だけはマジで俺結構自信あるわ。ショットガンもアサルトも、まあ自信に気、もうランプだけしか痛くないもん。ランプのマジになる俺は。いや一試合長いからな、次行くの迷うな。はあ、このゲームさマジもうメンタルマジ溶ける。ラストにするかな、ラストやるか。押せねえ、クリック出せねえ。ちょおしっこ。そういえば8月くらいに G プロまた再販来るみたいな、なんかツイート見たな。8月来るの、G プロワイヤレスっていう
マウスを使ってるんですけど、1回充電してしまうと40時間くらい使えるっていうのと、遅延がもうないんですよね。なんかその技術的に言うと有線よりも無線の方が早いみたいなキャラクターの調子に合わせやすいです。ロジクル最高です。皆さんもぜひ使ってみてください。